スマちゃん。どうも。シャキーン。シャキーン。スマです。ちゃんです。スマちゃんです。お願いします。おりゃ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 。なんだその手は。いや、皆さんがチャンネル登録するまでこの指は止まりませんよ。無理だわ。5人が限界だわ。よろしくお願いします。今回は、はい、スマゴイ高校で調べた浅間石について、はい、発表してくれるらしいですよ。なるほど。浅間石について。そうですね。わかりました。それでは発表を聞いていきましょう。どうぞ。私たちが住むつもごいは江戸時代の浅間山の大噴火で大きな被害を受けました。噴火の影響で発生した土石なだれによって神原村は埋まってしまいました。その痕跡を神原観音堂で見ることができます。さて、神原村を襲った土石なだれですが、実はどのルートを通ってきたかはっきり分かっていません。それを探ろうというのが私たちの調査です。これは調査の様子です。浅間石は土石なだれの際に流れてきたと考えられているため、浅間石の位置を調べていけば土石なだれのルートを推測できるのではないかと考えました。今年はプリンスランドさんのご好意により別荘地内の調査をしました。調査の結果です。調査地点の東側に位置が偏っていることが分かりました。昨年のものとの比較です。今年は D と E に石が多くありました。一方で昨年は C と E、F に多くの石がありました。この分布の違いを私たちは土石なだれが流れた方向を示しているのではないかと考えました。つまり土石なだれは図のように流れたのではないかと考えたのです。はい、おかえりなさい。おかえりなさい。すごくいい発表でしたね。よかったね。なんというかすごく歴史を感じましたね。あんなでかい石があんなとこ通るなんてね。すごいですね。すごいですね。でも今回、はい、私たちより詳しい何調査のスペシャリスト何2人呼んでます。呼んじゃってるんですか。呼んでます。では早速お越しいただきましょうか。いきますか。どうぞ。どうぞ。バスケ君と野球君です。どうぞ。ありがとうございます。調査してみてどうでしたか、バスケ君。はい、まとめてみて土石流れが流れた方向が分かり、とても良かったです。やっぱね、やっぱ実際に行くことでね、やっぱり分かるのはすごくいいことですね。はい、じゃあ野球君どうでした。はい、私たちのデータをもとに来年からも頑張ってほしいです。まあ少し緊張気味ちょっと緊張気味いや本当にその通りですね。来年の後輩たちにも期待をしましょう。後輩たちに託して、やっぱ締めはやっぱりせーの、ウムドリーダー。はい、というわけで皆さんお疲れ様でした。いやー、初めての撮影にしてはかなり上出来だったんじゃないですかね。まあ、今回浅間石の調査ということで、来年の子たちにもぜひ固い意志を持って頑張ってほしいなと思います。それでは、ベンチャー。シャキーン。シャキーン。妻です。ちゃんです。妻ちゃんだから。あー、調査してみてすごく良かったです。どうでしたか。あれダメだよ。いやいや、やっぱりこんな素晴らしいスピーチを3年生たちがしていただいて、いやちょっと違うだろ。していただいて